もスサーが余って王子の転生戦記、星4。くっそ激烈に面白いナロー系ファンタジー作品。主人公はリーマンのオス。このオスが魔法が存在する弱小国家の末っ子の王子として転生する。その世界では3つの強大な国家が覇権争いをしており、この強大な2国家の武力が均衡しているため、小競り合いで済んでいるが、いつ弱小国家の主人公の国を属国化させられるかわからないという綱渡りの国家運営を迫られるという感じの内政漫画。一つが身体強化魔法特化型のアメリカのように正義を押し付けてくる感じの融通の利かない国。もう一つが中国のような拡張主義国家で黒魔法が中心の国家。身体強化魔法も黒魔法も二強国家の秘密の技であり、この二つの技術を独占しているからこそ、他の国家は弱小国家というような感じ。また、この二つの技術はスキルロールのように相対関係にあり、身体強化魔法を覚えると黒魔法が使えなくなる、逆も光という感じ。主人公は現代人の魔法に憧れる人族であったために魔法を試行錯誤した結果論理的になぜ黒魔法を覚えると身体強化魔法が使えなくなるのか?を偶然解明することに成功し、その世界で唯一黒魔法に身体強化魔法まで使えるというチート。さらには現代知識を使った内政無双までできるというチートなのだが、このシナリオのクッソ激烈に面白い部分が、たった一人が現代知識無双しても物量で押し込まれたらどうしようもない、という部分の描写があり、千人の兵士で攻め込まれたら、主人公がどんなに無双でも1時間あたりに処理できる敵の数はたかが知れているので、当然兵士の連動を上げたり、特化型の武器を量産しなければならないのだが、敵は主人公国家が準備満タンの状態になるまで待っててくれるわけはないので、不完全の状態で敵とエンゲージしなければならないと、限られたリソースでどうやって攻略、防衛をするか?という部分の描写がクッソ激烈に面白い。ためになった、面白かったと思ってくださったらチャンネル